ロン毛にしてサーフィンやってんの？やってないです、やってないその場もやってないです。何もやってないでロン毛にしてんの？はい。俺サーファーだったんですよ。サーファーだったんですか？で作ってもらってます。朝からハマりました。下がうんじゃってんだね。こっちが怖い。挫折するのが非常に怖いです。